子育てって大変やね。最近小村さん思うんですよね。最近っていうかここ数年ずっと思ってることではあるんやけど、よく話の話題に出す親戚の5歳児、もう7歳やねんけど、隣の家に住んでるね、親戚の家族がよく、うちの家に遊びに来てて、てかほぼ入り浸ってる状態やねんけどさ、まあ仮にその5歳児、かっこ7歳を、まあ、ちゃんちょくんっていう名前に仮定して話進めちゃうけど、そのちゃんちょくんね、ほぼうちで育ったと言っても過言ではないぐらいちょっと小村家に馴染みすぎてるんよ。このちゃんちょくんの家は4人家族やねんけど、ちゃんちょくんには弟がいて、1歳の。ちゃんちょくん、弟の1歳児、お父さん、お母さんの4人家族だよね。まあそのお父さんっていうのが親戚の、僕の親戚のお兄さんみたいな立ち位置やねんけど、も僕もちょっと血縁関係よく分かってんねんけどね。まあ割と馴染みのある知り合い。で、お母さんの方がまあミクさんって言うねんけど、この4人家族で隣の家に住んでるんですよね。でまあ、結構ね、その親戚のお兄さんがね、この小村家と仲良くて、結構子供とかをね、こっちに預けてくるんよね。どっか遊びに行く時とか。っていうかもうほぼ毎日うちで飯食ってる状態。このちゃんちょくんと弟一歳児、ちゃんちょくんと一歳児は。昨日もさ、僕がさ、仕事から帰ってきて、だるかったわと思いながらさ、家帰ってきたら、もうちゃんちょくんがちょっと怒られてるんよね。もう最近ずっと怒られてる。もう小学1年生から多分反抗期始まってるところもあるんやろうな。飯の時間になったらとりあえず飯食べたくないって言うよね、一発目。それでもう母子もが、早く食べなあかんやろって。いうところから始まってるんよね、僕がだいたい家帰ってきた時間っていうのは。あ、今日もちゃんちょくんぐずっとるなって思いながらさ、ため息つきながら僕もキッチン入ってくるのよ、ただいまって言って、じゃあお母さんがその1歳児の方の世話してて、7歳のちゃんちょくんの方はなんかずっと、その時うなぎ丼やったんやけど、夕食のメニュー、うなぎ丼食べ、なんかうなぎ食べられへんらしくて、うなぎ食べられへんって言ってる状態やったんよね。ごめん、ちょっとコモラ、ちゃんちょに飯頑張って食べさせてあげてってお願いされて、しゃあないなって思いながら、僕自分のね、うなぎ丼食べながら、ちゃんちょがうなぎ丼食べるのを頑張って感心してるんよ。ね、食べなあかんでって。でも僕基本あんま喋らへんからさ、僕が喋っても無視されるんよ。多分聞こえてへんねやろな。聞こえてへんっていうか、どう反応していいか分からへんやな。普段喋らん人やから。ね、食べなあかんでって言うねんけど、ずっと下向いてるんよ。でも僕もさ、頼まれてるから、僕これで食わへんたらさ、これで食わへんたら僕がとても文句言われるからさ、ちゃんちょくん食べなあかんでって。何食べられへんのって、僕珍しくちょっと進行深めようと思ってさ、頑張って話しかけてないけど、じゃあなんかちゃんちょくんが嘘つき始めるんよ。僕、うなぎあかんねんって。僕、うなぎ食べたら歯痛くなんねんって意味わからんこと言い始めてさ、ああ、そうなんやって言って。ちゃうで、まあ、うなぎ食べて歯痛くなることはまああるかもしれん。でもまだ手つけてへんねんな。まだ一口も食ってへんねん。それはあれやん。嘘やん。歯痛いだけやん。ね。ちゃんちょくん、それはな。わからへんやん。まだうなぎ食べてへんやん。うなぎ食べて歯痛くなるかどうか、うなぎ食べてみたらわからんやんって。そこら辺ちょっと僕はリズムでいくよって思いながら。嘘つくにしても、騙せる嘘にしてって思って。これで、うなぎ食って、ああ、歯痛いって言い始めたら、まあまあ、まだまだ、そっから別の話もできるけどさ。また食ってへん状態で、うなぎ食べたら歯痛くなんねんって言われても、僕はそれは信用できへんぞって思って。それはもう、うなぎ関係ないよって、うなぎに罪はないよって思いながら、ね、ちゃんちょくん、とりあえず一回で食ってみって。今歯痛いんやったら、それうなぎじゃないよ。お前の歯が悪いだけやぞって言って。食べなあかんでって優しく言ってさ。でもそれでもなかなか食わへんねんな。僕の声は心に響かへんから、ね。僕の声はだって覇気がないからさ。僕のカスカスの声やったらね、ちゃんちょくの心に響かないんよ。食べなあかんでって言ってて、なかなか食べへんねん、ね。もう壊れたラジオのように、僕あかん。僕、うなぎ、歯痛い。歯痛くなるからあかんってずっと言ってるよね。あかんやろ、食べなあかんやろって言ってんの。じゃあ隣の部屋で、僕のその飯食うところ、ダイニングルームの隣がすぐリビングルームになってんねんけど、そう、リビングルームでさ、もうなんかミクさん座ってんよね。てか寝転がってんのよ、ソファーで。お前の家かっていうぐらい。お前の家かっていうぐらい超もうだらけ切った体勢で、
ソファーでめっちゃ寝転がってるんよね。もう、また開いて。なんかちょっと頭痛いですアピールしながらさ。なんか知らんけど、ミクさん、その、ソファーで寝るときさ、右腕を頭の上に乗せるんよね。うわ、頭痛いわ、みたいな体勢してるんよ。痛いかどうか知らんけどさ。よう、人んちでお前その体勢できんなっていつも思わないけど。まあまあ、子育てで疲れ切ってんねやろなっていうところはあるからね。全然、ね、なんか大変さやなって思いながら見てんねんけど。そう、なかなかちゃんちょくん食わへんのを見て、ミクさん、切れるんよな。じゃあお前歯いらんなって。歯抜くか、これから一生夕飯食わへんか、どっちか選べって。急に怒鳴り始めて、ひえー僕はもうね、その丼震わせながらその怒鳴り声聞いててさ。ほら、またお母さん怒ったやん。食べなあかんで、って。ミクさんに聞こえへんようにな。ミクさんに聞こえたら僕の評価下がるからさ。聞こえへんように、ちゃんちょくんに言って、なんとか。そう、どだられてからちゃんちょくんや食べられるんよね。どだらなくわへんね、ちゃんちょくんは。ね。やっぱその、覇気のある声やから心に響くんやろね。もうね、しゃーなし食い始めるんよ。もうどだられることにも慣れてるからビビりもしいひん。僕はビビってんねんけどさ。で、やっとなんか、のろのろ食い始めて、それのための遅いねんな。早く食えやと思ってさ、こっちは早く食ってルームランナーで走りたいねんって思いながらさ、頑張って食うの監視してんけど、もう一口一口食べるたびに僕、なんか、褒めてたからね、食べられるやんって。ね、うなぎも美味しいやろ食べられるやんって。でも、うなぎとご飯のバランス考えな、ご飯だけ残って食べられなくなるでって。あ、でも、後で振りかけかけたらええかってね、適当に横で実況しながらさ、ね、まさかのゲーム実況スキルが試されてたんやけど、あんま喋れてへんだけどね。頑張ってその、なんか一口食べるたびに何かしら褒めてた。あ、箸の使い方上手くなったなって、ちょっと前まで、なスプーンじゃないと食えへんだのに、ね、成長したねって言いながら、褒めながらね、なんとかなんとか食わしてたんよ。で、食わせる途中で、ミクさん途中で帰ったんよね。だいたい7時半ぐらいになったらミクさん自分の家帰るんよ。子供たちをこの小村家に置いて。そっから僕たちはね、その子供たち二人をお風呂に入れなあかんねんけど。ミクさんはそっからフィーバータイムだよね。やっと一人の時間ができるわけですよ。毎日毎日子育てで忙しい中、この夜の7時半からだいたい9時ぐらいまでは、小村家に子供たちを預けて一人でなんか遊んでるんやろな。すいません、あとよろしくお願いしますって言われて、終わりました、つって。子供二人の世話するだけですよ。まあ僕は基本しんひんねんけど、だいたい母子と父子もが、まあ、子供好きやからさ、ほぼ孫みたいな状態やから、この孫二人を可愛がってるんやけど、なんかその日、昨日は父子もいいひんくて、僕がちょっとね、ちゃんちょくの相手しなあかんかったんよ。で、ミクさんが帰った途端、ちゃんちょくん急いで、ね、うなぎ丼食い終わってさ、急に食べるスピード上がって食い終わったよね。お前食えるやんけって思ったんやけど、あんだけ歯痛いって言ってたんや、こいつ。自分のついた嘘をなんかその取り繕う気すらないぐらいの勢いで食い始めてさ、ごちそうさまーって言い始めて、食うの早いやんと思いながら、まあ、YouTube 見たかったんやろな。ちゃんちょくんも YouTube めっちゃ大好きやからさ、 YouTube でゲーム実況大好きなんよ。ミクさんがそのリビングルームのソファー牛耳ってたからさ、ミクさんがいるとなんかもう YouTube みんなって怒られるから YouTube 見れへんのよ。でもミクさん帰ったことによって、おっしゃこっからリビングルームのテレビは俺の時間やを言うて、急いで飯食って急いで YouTube 見に行こうとしたよね。でまあ食い終わる過程で僕も食い終わっててさ、僕その丼1個じゃ足りひんなと思って、卵かけご飯食べようと思ったんよ。ご飯よそって卵取ってきて、卵をそのテーブルでコンコンで鳴らすやん。じゃあお母さん急に怒鳴り始めるよね。あかんって、卵をちゃんちょに見せたらあかんって急に怒鳴るんよね。お母さんなんか急に喋るとき急に怒鳴る時があるんよね。僕嫌いなんだけど、そこが何々と思って、なんか朝そのちゃんちょくんは卵かけご飯を食べたらしいよ。で昼も食べたらしいよ。だから夜は食べさせんようにしようとしてたらしいよね。そんなところで僕が卵を取り出して卵を使おうとしてるの、これ見てしまったら、僕が卵かけご飯を作るところを見てしまったら、多分ちゃんちょくんは食べたがるから、それはあかんって言い始めてさ、今すぐ卵引っ込めてって言われて、いやでもさ、もう僕見せてしまったし、なんならもうそのね、卵が日々割れてるんよ、ね、これもう使わなしゃあないやんってね。なんそこら辺理解できずにこいつは喋ってんのやと思ってさ、でももうこれ割ってしまったから食べるしかないでって言ったら、じゃあはっじゃあしゃあないなって言われて、なんかめっちゃ僕カチンときた、あの態度。知らんやんそんなん。僕さっきまで仕事帰りでさ、さっきまで仕事してきててさ、
朝も昼も卵かけご飯ごちゃんちょくんが食べたなんて知らんやん。何やそのため息やと思ってね、ちょっとカチンときたけど、すいませんって言いながら卵かけご飯食べたんよ。別にちゃんちょくん食べようとしにいたしな、何やねんって思いながら食ってて、でちゃんちょくん急いで YouTube 見に行こうとしたんよ。じゃあさ、ちゃんちょくんがそのリモコンないって言い始めたんよね。うん、うちのなんかそのテレビ YouTube 見れるようになってて、ネットフリックスとか YouTube とか見れるようになってるよね。リモコンで YouTube ボタン、Netflix ボタンみたいなのがあってさ、そのボタンがあるリモコンがないって言い始めたんよ。どうしたの、なんでないのって、まだどっかやったんかって、ちょっとちゃんちょくんね、リモコンどっかなくしちゃう癖があってさ、またどっかなくしたんかって聞いてさ、じゃあその母子もが、あーそれちょっとね、ミクさんが隠しちゃったって言ったよね。ちょっとちゃんちょくんマジで最近 YouTube ばっか見てるからさ、もう昼の状態は僕知らんけど、もう夜はずっと YouTube にかじりつくぐらい見てて、さすがにちょっとよろしくないなっていう状況が最近続いてたよね。その対策としてリモコンをなんか隠したらしいよ、どっかに。何勝手なことしてんと思うやろ人んちのリモコン何勝手に隠してんと思ったんやろさ。で、母子はなんか隠してる場所をなんか知ってるみたいなんよね。あの子供の遊び屋の部屋のどっかに隠してるはずって言っててさ、じゃあちゃんちょくんがあのバーバ来てって言うよね。母子のことバーバって呼ぶねんけどさ、でもバーバはその一歳児の世話してるから離れられへんのよね。その子供部屋さ、夜はちょっとちゃんちょくん一人で行きたくないんよ。なんか暗くて怖いらしくてさ、なんか一人で行けへんのよね。電気つけるのにも身長足りへんから電気つけられへんくて。で、バーバ来てって、バーバと一緒にないといけないって言ってさ、でも、そのね、バーバはさ、一歳児の世話してるから離れられへんのよ。だからなんか、ね、コモナと、ね、私ちょっと出話せんから、ちょ、コモナにお願いしてって言われてさ、やばい、こっち来れやんって、僕卵かけご飯食ってんのにさ、こっち来れやんって思ってさ。じゃあさ、意味わからへんねんけどさ、コブラさんを呼びに行ったよね、ちゃんちょくん。僕の部屋に、うん。さっきまで横で一緒に仲良く飯食ってたのにさ、ね、コブラに頼んでって言われた瞬間、走り出して廊下の方に、階段の上に向かって、僕の部屋2階にあんねんけど、2階に向かって、コブラーちょっと来てーって、階段に向かって叫び始めたよ。さっきまで僕横で一緒に飯食ってたのにさ、仲良く。さっきまで一緒に飯食ってたイケメンはコモナじゃないと思ってたのかもしれんねんな。ちゃんちょくんどうやら。コモナといえば、部屋で引きこもってゲームしてるやつやと思ってんねん、あいつ。さっきまで一緒に飯食ってたやつ、イケメンは別の誰かやと思ってたんやろうな。びっくりした。え？って。さっきまで一緒に食ってたのに。ちゃんちょくんこっちにで僕こっちいるよって言ってさ、言ったらめっちゃ驚くんよ。え？こっちにいるって。いや、さっきまでいたやん。さっきまであなたの隣にいましたけどって思いながらさ。で、とりあえずなんかリモコン探すの手伝ってって言われて、ね、そう、子供部屋暗くて怖いからしゃあなし手繋いでいってさ、で、子供部屋入るやん。で、子供部屋入ってさ、リモコン、その結構広いよ、子供部屋ってかほぼ物置部屋みたいな感じだよね。トランポリンとか子供用のジャングルジムみたいな、ちっこいジャングルジムみたいなのが滑り台とかあって、他にもなんかもう使ってへん家具とか置いてあるちょっと大きめのなんか物置部屋みたいなところなんや。そこでもリモコン探す作業に入ってさ、これがなかなか見つからへんのよな。物がいっぱいあるからどこに隠しやがったんやと思ってさ、しゃあない探すんやけど、もう探してる途中ちゃんちょくん遊び始めるしな、トランポリンでぴょんぴょん飛び跳ねやがって。こっちはもう卵かけご飯食ってる途中で来てんねんぞ。卵かけご飯ってさ、ちょっとしばらくほっといたらさ、その卵のタレ部分が下に沈んでいかへん。僕あれなんか嫌なんよ。だからもう卵かけご飯はさっさと食いたいと思ってるからさ、僕さっさと見つけて、そんな部屋入ってパッて見たらすぐ見つかる前と思っててんな。割とガチめに隠しとるやんと思ってさ、やばいよこれ急がな、俺の卵かけご飯台無しになるやんと思って頑張って探したけど、なかなか見つからず。頑張って探してたんやけどさ、10分ぐらい探してたな。で、探してる間、そのなんかね、ずっと黙って探すのちょっと気まずいからさ、なんかね、適当に喋るしかないわけやん、そのちゃんちょくんと。で、最近、なんか、ちゃんちょゲームやってんのって聞いて、ピクミン、あれ、ちゃんちょもう買ったんって聞いて、ピクミン、
ピクミンやってるって言ってさ、あ、そうなんやってるんやって。コブラピクミン知ってるって聞かれて、いや、僕やったことない知らんねえって言って、めっちゃ驚いてた、チャンチョ君。はみたいな顔されたんよ。まあ、そらそうやろな。僕からピクミンやってるって聞いて、ピクミンやってるって僕ピクミン知らんねえ言ってたからな。そらはってあるよな。僕ちょっとこれおかしいなと思ったけど。ピクミン知らんねん、僕、って言って。ピクミン楽しいって。なんかなでかい赤いの、なんかな沈めんねん、言うてて。何言ってかよくわからへんねんけど。ちょっと何歳じゃから説明したいさ。ピクミンどっか面白いのって頑張って聞いてないけど、ちょっとなんかよくわからへん。とりあえずなんか沈めんのが好きらしくてさ。そうなんや。ね、何ピクミンが好きな赤ピクミンと、あれやろ、青ピクミンと、黄ピクミンと、あれ、紫ピクミンがいるんやろって。ね。わからん、言われて。わからん、言われて。そうか、そうか。いや、ピクミンに若いにとったらさ、何ピクミンが好きぐらいしか喋れへんわけやん。それ知らん言われたらもうわかんなと思って、そっからちょっとね、喋ることもなく、黙ってリモコンを探してました。で、なんとかリモコンを見つけて帰ってきてさ、やばい、卵かけご飯もうこれ、台無しになってるやろなって思ったら、もう一歳児が食ってたな。一歳児が素手で僕の茶碗から卵かけご飯をむさぼり尽くしてたわ。お母さんテレビにかじりついてて気づいてへんし。っていう台無しなことがありました。子育てって難しいね。言葉通じひんのはうっとうしいよな。まともに喋っても説明しても理解できひんからな。それが結構意思疎通に時間かかるのがめんどくさいんだな。で、言葉を理解し始めて若干知能をつけ始めたらそれはそれでうざいよな。文句言うことを覚えるやん。一歳じゃまだ文句言わへんからさ、全然その楽ないよな。ただもうね、7歳のチャンチョくんは最近はもう何でもかんでも否定から入ってくるから、ひろゆきみたいになってるから。とりあえず何でもかんでも、いやーって言い始めてるから、もういやいや期に入ってますから。ちょっと厄介やねんな。一歳児もちょっと、あれやな、楽やったけど、最近厄介になってきたな。走れるようになったんよな。最近立ってとことか歩くぐらいやったんやけど、なんかもう走れることが嬉しいのか、ずっと最近走ってる。結構なんか、ね、部屋を走り回るようになって、とりあえず部屋にあるなんかおもちゃ拾って、これって言って見せてくるんだな。なんか星が2つ乗ったスターのステッキみたいなの持ってきてさ、今日。これ、うん、それがなんだ。それ聞くんやけど、これしか言わへんねんな。これって、うん。これはなんかあれやな。棒やな。ステッキって言うんかなって言って。これって言う。そのなんか、そこのボタンを押したら星光るでって言って、なんかその、ステッキの、まあ、スイッチがあってさ、スイッチ押したら星が光るんよね。それを光るでって言って。でも僕の言ってること理解できんのよ。これって言うと、ちゃんと僕がボタン押してあげるんよ。ボタン押したら、うわーって言って、ステッキ落とすんよね。びっくりして。ああ、そっからどっか逃げていくからね。お前の装備アイテムやねん。もったいないと思ったから。そうやな、一歳児なんか持ってさ、なんかアクション落としたら、そのまま物置いてどっか行くからさ、めっちゃ物散らばってるよ、今家に。誰も片付けへんからさ、どうせ片付けてもすぐ散らかすから、あいつら。割と放置してるよね。よっぽど邪魔にならへん限りは。でちょっと怖いのが、一歳で最近ね、僕の部屋2階やねんけど、階段登ろうとしてくるんよ。なんか僕の部屋1階入ってから、興味持ち始めたらしくて、登ろうとしてくるんよな。あれマジで危ないからやめてほしい。階段で落ちてさ、ねえ、それで階段の下で気を失って倒れてたらさ、僕疑われるやん。コモラの部屋に続く階段の前で倒れてるぞってやったら、それは僕疑われるからさ、ね、来たらあかんねえって頑張ってしつけてんねんけどね、理解してくれへんねんな。マジで子育て難しいよね。最近マシになったと思ったんやけど、ミクさんがその子供たちを割とコモラ家に押し付ける時間が少なくなってきたなと思ったんやけど、最近また増え始めたんよな。昨日もね、一歳じゃうち泊まってたし、小村家に子供を預ける時間がめっちゃ増えてるんよ。母子もと父子もは別になんかね、子供好きやからええって思ってんねんけど、こんなもんなんかな。
普通の子育てする人らって。まあでも頼れるおじいさんおばあさんいたら頼るか。まあいい関係結べてるんじゃないでしょうかね。僕が子供作らへんから代わりに孫として楽しんでんやろうな。母子も父子もは。ミクさんが小村家にいる時間も減ってきて、代わりにね、ミクさんの夫、親戚のお兄さんなんか最近よくうちに来るようになったね。ちょっと気まずいか嫌ねんな。あんま話合わへんねんな、陽キャすぎて。パチンコの話とかゴルフの話はすんねんな。もう大人やもん、あの人立派な。パチンコとゴルフの話をしてたらもう大人よな。僕両方無理やもん。お父さんと喋ってるわ。パチンコゴルフとなんか自治会の話。自治会？この、甲賀市の選挙の話とか。ああ、あの人、最近見て挨拶したわ。みたいな話めっちゃしてる。めっちゃ大人の会話してるわ。僕全然入れへんもん。誰？と思うから。今選挙やってるあの人、なんか5年ぐらい脱税、今ニュースやってるよなって、ああ、あの問題だなって話で、今全然ついていけへんと思う。こいつら超大人やんと思いながら、その話聞くたびに若干の劣等感抱くよね。そんな話を聞きながら僕はスマホでだってゲームしてんねんで、ふぅ、僕子供って思いながら楽しんでるから、どっちが楽しいかと言われたら僕こっちの方が楽しいと思ってる。その政治の話されても困るね。で、最近そのあれやな、親戚のお兄さんとお父さん、ニュース見てちょっと怒ってたね。滋賀県内で、ちょっと、割と大ニュースというか、ホットな事件があってさ、どっかのプールで、小学1年生が溺れたっていう事件が発生したんよ。普通にその、見てる人らとかね、プールサイトの監督みたいな何人かいたはずやのに、小学1年生の子が溺れちゃってお亡くなりになられたみたいな事件があってさ、もうちょうどもうちゃんちょくんが小学1年生やから、いや、これはほんまちゃんと見てるよ、みたいなことを言って怒ってたね。で、その溺れた状況っていうのが、なんで死んだか、なんで溺れたか分からへんねんけど、まあそのプールっていうのがその小学生7歳児の身長と同じぐらいの深さのプールらしいよね。そのね、身長と同じぐらい深いプールにまず入れんなよ、みたいなことをね、ずっと熱く語ってたな。たまに僕に振られてさ、なあ、小村ってやったよ。ああ、お前なって、ひどいなって。全然僕話聞いてんのにさ、とりあえずもう、合わすしかないやん。僕さっきまでスマホ見てたのに、急になあって言われて、なあ、言って、ああ、そやなあって言うてた。最近僕それで乗り越えられること知ったから。お父さんと親戚のお兄さんの会話。なあ言われたら、ああ言うたらね、それで解決するから。とりあえずもう同意しといたらね、繋がっていくからね。これも大人の一歩進んでるかもしれんな。会話できてるわ。っていう最近の小村家の日常。ということで、皆さん、今日は7月の28日かな、投稿する日は。もうすぐ8月やで。たまやで。なんか今年は今日ニュースで見たけどあれやね、7月の猛暑日の日が多くて、7月の中で猛暑日っていう日がなんか一番多い年らしい。今年は最高記録を樹立したらしいで、7月の猛暑日の数。8月多くなるんかな？ 8 月どうなるんやろうね。でもどんどんその季節のなんか、巡りが早くなってる気はするんよね。昔は8月が一番暑かったけど、今は7月が一番暑いんじゃないって思うところはある。だから逆に8月は若干もう8月の終わり頃には涼しくなり始めてるんじゃないかぐらいの気持ちではいると思うんやけど。実際まあどうなるかわからへんね。もうこんだけ暑くなるのは勘弁してほしいけど。8月はね、夏休みももうすぐあるし、頑張ってそれまで仕事頑張ろうと思うけど、皆さんはどう過ごしいでしょうか。そういえば今日さ、全くちょっと違う話するけど、仕事終わりにさ、なんか残業が長かったよね。仕事終わりに、ちょっと KY の工場テストを行うみたいなこと言われてさ、空気読めないじゃないで KY っていうのは、危険予知っていう意味やねんけど。なんかね、紙パッて渡されて、その紙にはもう白黒で写真が載ってやるんよ。なんかめっちゃその、カラーで印刷したらええのに多分経費削減やろうな。めっちゃジャギジャギの写真が出てきてさ、
男の人が作業、なんか物を運ぶ作業をしてるんよ。その見にくい写真の中から危険やと思う箇所を探して書き出せみたいな、みたいななんかちょっとテストみたいな問題出されてさ、じゃあ10分以内に 何個書き出せるかやってくださいって言われてさ、書き出すわけやん。みんなで座ってさ、もう仕事終わりにめんどくさい。なんで急にこんなペーパーテストやらされなかねんとかさ、やるわけやん。でも隣の席で座ってさ、妖怪のね、加藤くんが、この写真わかりにくいな、言うてんよ。ああ、ジャギジャギで、これ、なん、ね、まあ白黒なんはええとして、せめてもうちょっといいカメラ使ったらええのにとずっと文句言いながら書いてるんよ。まあ、小村くんって言われて。まあ、そうっすよね。で、このなんか、作業してる写真のこのモデル誰やねんってさ、ずっとモデルについて突っ込み始めてさ、加藤くんが。なあ、もう姿勢悪いし、なあ、なんか、めっちゃ猫背やんとか言い始めてさ、こんな首前出しながら作業してて首いからへんのって言いながら、僕もちょっと悪口っぽいって言いながらさ、作業、紙にね、その書き出してたんよ、いろいろ。途中で気づくんよ、これ。あれ、この写真僕じゃねえって。あれ、これ僕やんって。よく見たら、この作業場所僕の作業場所やんけって思ってさ。で、気づいてから、気づいてから僕、あって思ってさ。で、これ、あ、これ僕やんってちょっと言えへんくて恥ずかしくて。ちょっと僕もね、自分で自分をバカにしてしまった手前、なんか、あれこれ僕やんっていうのもちょっとなんかなと思ってさ、おーって思いながら、で、加藤くんはそんなに気にせず、なんかずっと悪口言ってるよ。まあ、なんでこんな姿勢悪い状態で、こんなんやったらな、なんか体悪くてね、もうこう次の瞬間にはぎっくり腰とかなるんじゃねとか言ってるよね。この体勢やったら次の瞬間にはもう腰言わしてるんじゃねとか言ってるよね。あ、そうっすよねって言いながら書いててさ。僕もそれちょっと話合わせて言ってたらさ、そのね、向かいに座った青木さんが、これ小村やでって言われて、これ俺が写真撮ってんって言われて、言うな言うなって。小村くん自分で気づいてへんのってめっちゃ笑われてさ、いやいや、気づいてましたよ。気遣いふりしてたんやって思いながら、ね。いや、気づかなかったっすわって。これ僕っすかってめっちゃ姿勢悪いじゃないですかって言いながらね。頑張って笑い話に変えてた、この悲しい一時がありましたけど、これ小村やでってネタバレ来た時のね、加藤さん大爆笑したいけどね。失礼なやっちゃでほんま。ということで、はい、金曜日です。皆さん、休日楽しんでください。僕はこれ収録してる段階では木曜日なんで、あと一日働かないといけません。やっぱりやな、木曜日、金曜日あたりになると疲れててね、声に張りがないのかもしれない、もしかしたら。めっちゃ眠たいもん、今からこれ編集しなあかんの。はあ、ということで、はい、ありがとうございました。また次回とかもよろしくお願いします。